今日はスティック唐揚げを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はスティック唐揚げを作りたいと思います。はい、ということで今回は鶏胸肉をスティック状にしてさらに唐揚げにしていきたいと思います。鶏胸肉はね、結構パサつきやすいんですけれども、パサつかず柔らかジューシーに仕上げる方法をご紹介していきます。材料は手軽で作り方はすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。鶏胸肉、薄力粉、片栗粉、マヨネーズ、お醤油、料理酒、お砂糖、おろしにんにく、おろし生姜、そして揚げる時に揚げ油を使用していきます。ということで今回はね、こちらの材料でスティック唐揚げを作っていきます。今回使う胸肉はですね、1枚 400g のものを使用していきます。そして今回ね、お肉を柔らかくするポイントその1がこちらのマヨネーズです。このマヨネーズを加えることでとても柔らかジューシーな仕上がりになります。続いてお肉を柔らかくするのに使うブライン液の材料をご紹介します。材料はこちらです。お水、お砂糖、塩、こちらの3つの材料でブライン液というものを作っていきます。このブライン液にお肉を漬け込んでいただくととても柔らかい仕上がりになります。ということで早速こちらの材料で作っていきます。では早速作っていきます。まずね、鶏胸肉を切っていきましょう。鶏胸肉はね、この皮は使わないので皮は取り除きます。そしたらですね、お肉をまずね、半分に切ります。こちらをスティック状に切っていきます。はい、こんな感じ。繊維を断ち切るように切ったりとかいろいろ切り方はあるんですけど、やりやすい方法で OK です。はい、こんな感じで切りました。ではこちらもね、切っていきます。こうやってね、ちょっと分厚くなった時はこれを半分に切ればいいかなと思います。はい、OK です。こんな感じで食べやすいスティック状にしてください。では今からブライン液を作って、そこにこちらのお肉をつけていきます。それではポリ袋を用意して、この中にお水、そしてお砂糖、塩を加えます。まずね、こちらを混ぜましょう。はい、OK です。これでね、ブライン液の完成です。これにつけるだけでね、お肉が本当に柔らかくなるので、ぜひやってみてください。ではこの中に胸肉を入れていきます。そしたら軽く揉みましょう。揉み込んだら空気を抜いて口を縛ります。はい、OK です。それではこちらを冷蔵庫で1時間漬け込みます。もし時間がない時はね、30分でも OK です。ではこのまま漬け込みます。はい、1時間経ちました。そしたらこちらのブライン液からお肉を出してください。はい、お肉をこのようにザルにあけてください。そしたらですね、キッチンペーパーでお肉の水分を拭き取ります。これはですね、水洗いしなくて大丈夫です。しっかり水分を拭き取ります。はい、お肉の下準備はこれで OK です。それでは味付けしていきます。またね、ポリ袋で味付けしていきたいと思います。こちらボウルの中でやっていただいても大丈夫ですし、先ほどね、ブライン液で使ったポリ袋のブライン液を捨てていただいて、それを再利用していただいても OK です。まずですね、この中に鶏肉を入れます。はい。そしてここにですね、一番初めにお砂糖を加えます。そしたらね、まずお砂糖だけを揉み込んでいきます。砂糖はですね、お醤油などと一緒に揉み込んでしまうとなかなかね、お砂糖が入っていかないので、一番初めに揉み込んでください。このようにお砂糖を一番初めに揉み込んでいただくことで、とてもコクのある仕上がりになります。では揉み込みます。はい、OK です。このようにお肉にツヤが出るまで揉み込んでください。そしたら続いて料理酒、そしてお醤油、おろしにんにく、そしておろし生姜、そしたらまた揉み込みます。そして味付けをします。はい、OK です。そうしましたら最後にこちらマヨネーズを加えます。最後はね、マヨネーズでコーティングします。そうすることで胸肉のパサつきもなく、とても柔らかジューシーな仕上がりになります。ではマヨネーズを揉み込みます。はい、OK です。そしたらね、軽く口を縛ってください。それではこのまま冷蔵庫で5分漬け込みます。では漬け込んでいる間に衣を作っていきます。ボウルに片栗粉、そして薄力粉を加えます。これをよく混ぜましょう。はい、
衣はこれで OK です。5分経ちました。それでは今からね、衣をつけていきます。このポリ袋の中に先ほど作っておいた衣を入れます。そして全体にまぶします。はい、このように全体にまぶしてください。それでは油で揚げていきます。フライパンの底から1センチほどの油を注ぎ入れます。はい、そしたら火にかけます。今回は160度から170度ぐらいの温度で揚げていくので、それまで油を温めます。はい、それでは適温になったので揚げていきます。目安としては菜箸の先からプクプクプクと細かい泡が出るぐらいですね。そのぐらいになれば OK です。ではね、揚げていきます。やけどしないように注意してください。はい、でこのままだいたい3分から4分ほど揚げていきます。時折ね、裏返しながら揚げていってください。裏返すとね、結構パチパチ油が跳ねてくるので、やけどにはね、注意してください。はい、ではね、いい感じに揚がったものから取り出していきます。はい、では残りもね、同じように揚げていきます。はい、こんな感じで美味しそうに揚がりました。それではこのまま3分ほど油を切ります。はい、これでスティック唐揚げの完成です。こんな感じに仕上がりました。このように衣はザクザクで美味しそうに仕上がってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では、いただきます。衣がサクサクでしっかりと中まで味が染み込んでます。美味しい。そしてね、鶏胸肉のパサパサ感もなくて美味しく仕上がってます。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のスティック唐揚げのポイントです。まずですね、今回鶏胸肉を使って作りました。こちらはですね、ささみ肉などを使っていただいても OK です。鶏胸肉なんですけれども、今回ブライン液という液につけました。このブライン液につけていただくことで、鶏胸肉がしっとりと柔らかい食感に仕上がります。そしてさらにですね、今回はマヨネーズに漬け込みました。そうすることでさらにね、お肉が柔らかい仕上がりになります。そしてマヨネーズを加えると下味にもなるので、ぜひこちらも入れてみてください。今回ね、ブライン液で少しね、味も染みてるので、漬け込み時間はたった5分でもしっかりと味が染み込みます。あとは片栗粉をまぶして揚げていただけたらと思います。揚げ時間に関しましては、切った大きさによってちょっと変わってくるかなと思いますので、様子を見ながら揚げていただけたらと思います。材料は手軽で、作り方もすごく簡単です。とても美味しいので、ぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はスティック唐揚げを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。